鈴ジ樹、ペリルラレプタンズマキシムは、シソ科の植物の一つ。鈴のような小さな花をつける。日本固有種で、単形属。多年生の双本。地下茎を長く引き、ところどころに休憩に膨らんだ部分がある。地上茎は立ち、高さ20から30センチメートル、長い難毛が多く、ところどころで分子する。葉は耐性し、1から2センチメートルの傭兵がある。 洋芯は、卵形から皮脂状卵形で、長さ2から 4cm、幅1から 2.2cm。葉質は薄く、表裏の脈状にはまばらに毛があり、先端は尖り、基部はくさび型、縁には、巨脂がある。花は8から10月に咲く。長さ4から 10cm のまばらな創状果樹を出し、花をカリリン製に出す。カリリンの花数は2から6個。 花はややうつむいて咲く。額は釣り金型で重脈を持ち、神経になって、上唇が3列、下唇が2列する。下巻は釣り金型で、長さ5から6ミリメートルで、白、頭部はやや幅広くなり、先端は神経だが明確でなく、上唇は先端がくぼむ程度に2列、下唇は浅く3列する。お寿司部は4個。和名は、 花が休憩で、鈴のようで、工事の類であるとの命名である。なお、工事は、工事、なぎなた工事属のものであるよし。学名の方は、俗名が、小さな子祖属、種小名は、保服するの意であり、この種が地下茎で保服することにちなんだものである。日本の固有種で、本州で、関東以西の太平洋岸から四国、九州、琉球列島まで分布する。 産地の森林の木陰に生える。本種の所属する属には本種の実が含まれる。単系属である。以下、記載は主に、佐竹ほか、P85 牧の P539 清水、P242。ありがとうございます。